じゃあ孫東菊さんですね。はい、枕、とっても大事なんですけれども、何か体にご症状ありますか？例えば肩こりとか頭痛とか。肩こりは持ってますね。ありますか？頭痛は特にないんだけど、でも私一番困ってるのは、寝てる間にその無呼吸。無呼吸？はい。そう、いらっしゃった。まあ被害者は主治なんですが、被害者主治。いろいろ薬入れてるんだけど、近くの病院にも通ってたんですけど。通ってたんですか？はい。テストして全部この無呼吸の証明に判断されて、そしたらこう寝てる間にそういうつける機械あるんですね。2日間つけてみたんですが、もうちょっと長く続けられなくてやめたんですね。苦しくてですか？めんどくさい。めんどくさい。わかりやすい。CPAP って機械だと思うんですけど、そうですね。呼吸圧をかけるやつですね。結構ちょっとね、口が乾いたりとか、いろいろありますよね。ちょっとこう寝るのは楽しくなってなくなってしまう。無呼吸だけじゃなくていびきもありますか？いびきでそれで死んだいたら無呼吸がそういうことですね。だやって言われたので。わかりました。主人は結構心配してくれて、やっぱねこう止まってる状態結構続くから。そういうのも、自分はそんなに気にならない薬寝てるんだけど、でも多分実際はそんなに寝てなかったかもしれない。昼間に眠気はありますか？あります。ありますか？昼間の眠気と頭痛が無呼吸の結構朝起きてからの症状なんですけど、頭痛はないですか？頭痛ないんだけど、でも肩こりちょっとありますね。もう硬くて眠気と頭痛はないけど肩こりがあるということですね。わかりました。実は無呼吸最近いろいろ分かってきていて、無呼吸が高血圧とか糖尿病とかさまざまな成人病を悪くするって言われてるんですよ。なので知らないうちに無呼吸悪さするので、やっぱりもし陽圧呼吸器をつけるほどひどいんであれば、ちゃんと何か別の治療した方がいいと思うんですよ。そうですね。そう思いまして、その一つが枕なので、ぜひ今日はご計測してオラーメイドの枕を作ります。よろしくお願いいたします。枕ですね。ご身長体格を見ながら、体重体格を見ながら、基本の高さから参りますが、これから高くしたり低くしたり、何種類あるんですか？ 5ミリ刻みでやっていきますね。5ミリですごい変わりますので、じゃあまず上向きで横になってください。ちょっと枕の当て方を教えしますね。枕は肩口ギリギリまでなるべくしっかり入れていただきたいんですね。例えば1センチ離れると軽く頭を持ち上げください。このぐらい離れるとなんか嫌な感じしませんか？ちょっとしますね。ちょっと首が辛くなるんですね。ですのでしっかり入れていただくといい感じになります。ではこれから上向き横向き寝返りを見てまいります。まず一番最初に上向きでご本人に感じていただくのは、喉が苦しくないかどうか、後頭部頭の後ろが硬くないか、枕の角気にならなく寝れるかなんですね。私は客観的にお首の角度を見ています。では今喉苦しくはないですか？苦しくない。大丈夫ですね。頭の後ろそんなに硬い感じではないですか？そんなに感じないです。枕角は当たって痛いってこともないですか？大丈夫です。スーッと息通りますか？スーッと息が通りますか？大丈夫ですね。じゃあ次5ミリ高くするので、次と喉がどちらが楽か教えてください。わかりました。どうぞ。正直言うとそんなに変わらないですね。自分にとっては。ありがとうございます。大丈夫です。頭の後ろですね。硬くは感じませんか？硬く感じます。硬く感じますか？角が当たる感じはないですか？角。ここの枕の四角い角ですね。そんなに嫌な感じはないですか？そうですね。今と失礼します。どちらがお楽ですか？こっちかな。こっちですね。私からもそう見えます。そうするとちょっと高いのはね合わないと思いますので、ちょっと低い時もやっぱり確認していただきたいんですね。
自分もどっちかというと低めの枕好き。好きですね。っていうか、はい、シワ伸びる。シワは実は低くても高くても起こっちゃうんですよ。低すぎても喉が落っこちるのでシワできますよ。はい、じゃあよろしいですか。どうぞ。これは5ミリ低くなりました。はい、そうですね。低く感じます。低く感じますか。はい、これもちょっと喉の圧迫感出ないですか。出るかもしれない。はい、この辺の失礼しますね。筋肉がたるんでくると、それなりに喉に圧迫感出るかなと思うんですね。はい。私から見ると若干顎が上がってきたように見えるんですよ。はい、顎を軽く引いた感じの方がいいので、はい、今だと顎が少し上がって頭が下がるかなって思います。先生、横からこう見てるとですね。はい、もう瞬間でいいので楽だなって思えるのが今と、失礼します。はい、こちらがお楽ですか。そうですね。こっちの方が楽かもしれないですね。まだこれは上向きだけなので、これから横向きと寝返り見ます。はい、では手を鎖骨この辺に当てて膝を立てまして、私の方コロッと見てください。横向きに、はい、体を横向きに、はい、横向きでとっても横向きピタッと合ってるんですよ。はい、下になってる肩の圧迫感はございませんか。ないです。大丈夫ですか。5ミリ下げますよ。はい、肩の圧迫が出ないかどうかです。出てるかも。ちょっと肩が窮屈な感じに、力入れてるんです。そんな感じですよね。横から見ると肩がグッてこう詰まってしまって、頭が少し下がってきます。頭下がっちゃうんですね。そうですね。はい、わかります。なんとなく頭下がる感じですね。リラックスではなかったんです。ではないですね。このね、横軸がぶれちゃうと良くないんですね。はい、肩の圧迫感で感じてください。はい、どうぞ。どちらが肩お楽ですか。楽ですね。こちらの方が少しお楽になりますかね。はい、では一旦上向いていただいて、はい、ありがとうございます。ちょっと直しますね。じゃあ手を前にバッテン、膝を立てたまま、右左右左って寝返り打ちます。どうぞ。すごいスムーズ。はい、いいですね。どうですか。コロコロって寝返り打ってますか。はい。ちょっと低い時も確認しましょう。はい、どうぞ。体が重くならないですかね。そうですね。ちょっとこう腰の少しこう力必要ぐらい。腰のあたりがちょっと変わるぐらい。はい。肩はそんなに回りにくくないですか。そうですね。大丈夫。はい。ではもう一回すいません、何度もどうぞ。こっちの方が楽かも。楽かなって、客観的に見てもその方が楽に見えるんですよ。一応念のためちょっと高い時も、はい、どうぞ。これはどうでしょう。ちょっと力入れる。腰入れないと回れない。ウエストのあたりですかね。そうですね。ちょっと力入りますね。そうです。はい、じゃあいきますね。もう一度これで最後です。はい、どうぞ。いいですね。ゴロゴロいきますね。はい、とってもいいと思います。はい、今ですね、このぐらいしっかり硬い布団とかマットレスの上でしたら60ミリっていう高さがお母様にぴったり合ってます。これが5ミリ、高くても低くても寝返りがしにくくなったり肩の圧迫感が出るので良くないと思うんです。はい、このマットレスとご自宅のベッド、硬さどうですか。近いかもしれない。うちのベッドも割と硬めなので、はい、じゃあこのぐらいだったら大丈夫です。はい、もしこれよりも柔らかいなっていう家のマットレスがお家に帰って思ったら枕を5ミリ低くします。腰が沈む、柔らかいから沈む分、枕も低くしないと合わないので、はい、もしどうしてもおかしかったら5ミリ引きます。じゃあそれってどうやって判断すればいいのかなってあるじゃないですか。朝起きた時に枕がずれちゃう、こんなになっちゃったりしてたら体に合ってません。そうなんです。
はい、結構ねマフラーなしで寝てた朝。はい、枕飛んじゃってる。それもとんでもなく合ってない。そうね、だからもういらない。うん、枕なし。ね、多いよねママが。枕が合ってると枕の上に乗って寝ようっていう感じになるんですよ。はい、なので絶対大丈夫。どんどん下に下げてるんですね。そうです。体が下がって枕と離れる。枕の上に上がっちゃって枕がずれ飛んじゃう。いろんなこと起こりますけど、ちゃんと寝た時と同じところにあったら合ってるっていう。わかりやすいです。まあどうせ眠れるからと思って。あ、そうですね。原因、体良くないサイン出てくるんですね。そういうことですね。それがいびきとか無呼吸とかいろいろなことに。ただ枕を使ってももし無呼吸が取れなかったら、それは首の角度とかっていう問題だけじゃなくて、もっと中が狭いとか別の要素もあるんです。脳から来る無呼吸もあるのですね。なのでそういう場合はやっぱり無呼吸の機会も検討しなければいけなくなります。なるほど。はい。枕と無呼吸の機械一緒にも使えるんです。あ、そうですね。はい、もうちょっと様子見ましょう。はい、お願いします。起きるのも横向きから起きます。あ、そうか、こうじゃなくて。そうです。コロってやって足が降りて、で手をしっかりついて起きていただくと体に負担がないです。あ、そうなんですね。一気にこう。そう、ガバッと起きちゃダメですね。あ、そうでした。はい、わかりました。勉強になりました。この動画をご覧くださった皆さん、高評価、チャンネル登録お待ちしています。よろしくお願いいたします。